はい、どうも皆さんこんにちは、かもつけです。はい、どうも皆さんこんにちは、かもつけです。ですね、今回は、プロイスですね、プロイスピロードカナブンの、マット交換というかね、さらにここから小分けしていきたいと思います。まあちょっとね、少し前、1週間以上ぐらい前にちょっと風邪ひきましてですね、まだ、治りきっていません。その状況でね、仕事は1週間以上の年金という状態なんで、ちょっときついはきついですけどね。やることはやらないといけないんで、やっていきたいと思います。まあほんとね、面白みのない動画ではあるんですけど、現状ですね、ざっとね、一応これ3例ですね。結構ですね、正直言えば去年、やった時より全然楽です。というのも、去年はですね、結構まあ頭数はそこまで多くなかったのもあるんですけど、絶対数がね、今年多いんですよ、去年に比べたら圧倒的に。まあというのもやっぱり幼虫、まず幼虫をですね、取る、産卵させるにあたって、まず今年は卵で割り出さなかったことですね。一番大きな要因として考えられるのはやっぱそれが大きな要因だと思います。というのはやっぱり、プロイス、ハナムグリ全般って言っていいのかな、どうなんかちょっと、あれなんですけど、基本的に、ね、ハナムグリ系は、採卵するといいことないんですわ。去年なんかね、何やったかな、マレー二つのとプロイスとね、やりましたけど、あ、マインドロもやったか。まあ採卵すると孵化率低いんですわ。なので今年は、プロイスはね、ことプロイスにおいては大丈夫かな、もう見逃しにいいかな。はい、はい、こんな感じですね。あくまでこれ、一ケースにこんなに入ってた。で、実はもう一ケースあって、それはもうすでに小分けしてあるんですけど、まあこれのちょっと倍ぐらいいますけどね。こんな感じでね、やってます。もうこのちっこいのは多分採卵した時に見逃し、採卵したっていうか、あれした時に見逃してた分でしょうね。まあ産卵セットのそのまま、ものそのままこっちに移してるので、こういうふうに見逃してたやつもね、カバーできてるっていうのが現状ですけど、だからこれは3例ですよね。3例、2例、初例ね、現状ちゃん全部言います。で、今年に関して何が違うかといえば、生存率がやっぱ、さっきも言ったけど、生存率が圧倒的に違うんですね。で、一番やっぱ、要因としては、やはり、ね、最初の段階で採卵しなかった。一応、バクテリア、ブンブンだからあんま関係ないと思うんですけどね、少し混ぜてやった方が落ち着くかなぐらいで、ちょっと混ぜていただきましょう。やはりその面でしょうね、一番大きいのは。
まあ、こっちなんて、なんだろうな、まあ、あとはもう、腐葉土足すだけなんでね、なんと面白くないからなんですけど、もうほんと、腐葉土です。ね、ただの腐葉土を入れてやると。ね、これが例えば、ウガンデンシスとか、あと、ゴライアス、ああいうのだと、ちょっと違うやり方するんですけどね。まあ、今の、その自分の考えだと、まあこれで、いいのかなと。だからもしこれで、1年以下で持っていければ、いいわけですよ。結局、どこが成功といえば、これね。クロエス何が成功といえば、大半の個体を1年一過させれれば成功なわけですね。というのも、クロエス、結構ね、育てる人見ると2年一過になっちゃってるというのが多いので、やっぱそう考えると、やっぱできればね、1年一過で孵化する個体もいるので、そうなるとやっぱ1年一過にするのが正解かなと。になるようにするのが正解なんでしょうね。はい。そしてここに適当に、3年の答えだけ入れておきましょうかね。ここに。こっちも入れてから何入れてから。ちょっと大きめのサイズだけこっちに入れておきましょうか。よいしょ。あとはちっこいな。数がでも1、2、3、4こうやって釣り合い取れるかな。はい、こっちはちょっと大きめの組でね、6とかな、7とか。はい、これで、小分けまずその1、そして新しいこと、まあ結局何だっけの話をしてる、さっきも話した話、そうか、もう結局、なんだっけ、ウガンとか、ゴライアスと違うやり方するけど、クロエスだとこれでやってるっていう話だったんですかね。で、もう今年は本当にね、去年に比べたら圧倒的に、幼虫の生存率が高いのと、成長もいいです。去年は確か、どうだ、3例行った答えってそんなにいなかったんじゃないかな。結局でも全部落としちゃったんですよね。で、今年のね、ほんと要因は、まず個体数が多いのは、採卵。ね、何の意図あったか、採卵しなかった。かかりつ。で、もうほんと幼虫がほとんど出てくるまでね、ほだっとったっていうのが一番でかいと思います。で、この幼虫の生存がいいっちゅうのはね、まあ、一つは容器ですよね。乾燥し、まあ、こういう、密閉系の容器なんで乾燥しにくい。またね、コバエとかの害虫も入ってこないという、害虫っていうか、ね、そういう、入ってこないっていうのもやっぱり要因だと思います。で、もう一つあるのが、どうなんだろうね。これを、これ本当に合ってるかどうかわかんないんでね、ちょっと。どうなのかな、ですけどね。あとこれに入れてしまえば終わりと。まあこれがもし合ってると、プロデューサー非常に楽になるんですけど、まあちょっとね、一回やってみないとは何とも言えないところなんで。はい、というわけでね、プロイスこれで終わりですね。一応今ね、ブループロイスもセットしてるんですけど、まだちょっと幼虫が見えないんですよね。
幼虫が見えないんですけど、まあこのプロレスの時もね、ノーマルの時もまあ結構最後の方になって幼虫見え出したんで、まあもうまだまだね、まあオスメスまだ元気なんで十分いけるかと思います。ね、今年のプロレスなんというのかな、こっちでさ今のとでの10、こっちとこっちで12頭ぐらいでしょ。でもう片方の方がもうちょっと数がいるんで、多分今どんぐらいだろうな、30前後はいると思います、全部でね。そのうちどのぐらいね、成虫になってくれるかちょっとわからないんですけどね。まあなんとかね、来年のゴールデンウィークぐらいにはね、ちょっと浮かさせてみたいなとは思いますし、最低でも7月ぐらいに浮かしてくれればいいかな。まあそういうことでね、プロレスのですね、マット交換ですね、終わりたいと思います。